イヤモンドドルフィンズってご存知ですか？ありがとうございます。B リーグというプロバスケットボールリーグに所属いたします名古屋のチームですね、名古屋ダイヤモンドドルフィンズという、そちらの、イオンの向かい側の体育館でいつも練習をしておりますが、私たちはダイヤモンドルージュと申しまして、ダイヤモンドドルフィンズのホームゲームで、パフォーマンスをしながら、皆さんと一緒に会場を盛り上げるという、役割をしております。そしてですね、本日レッドルという今シーズンより新しく仲間が入りました。応援団長として私たちダイヤモンドルージュと一緒に、会場を盛り上げてくれてます。早速ですが、ではルージュを呼んでみたいと思います。皆さん大きな声でルージュと呼んでいただいてもいいですか？ OK ですか？ありがとうございます。いきます、せーの、ルージュ。ありがとうございます。本日はですね、12名いる中の10名でパフォーマンスをしたいと思いますので、皆さん楽しんでってください。そしてですね、私たちすごくパッションをとても大切にしておりますので、情熱あふれるパフォーマンスを楽しんでいただきたいなと思います。はい、ではよろしくお願いします。
ありがとうございました。それでは、メンバーの10名の自己紹介をしていきたいと思います。皆さんこんにちは、さくらです。こんにちは、ダイヤモンドルージュのイズナです。こんにちは、ダイヤモンドルージュゆうきです。皆さんこんにちは、ダイヤモンドルージュのななみです。皆さんこんにちは、エリナです。皆さんこんにちは、ダイヤモンドルージュのリンです。こんにちは、ちひろです。皆さんこんにちは、なつきです。こんにちは、あやなです。皆さんこんにちは、今シーズンキャプテンを務めさせていただきます、ダイヤモンドルージュしほです。11月の7日、そして11月の10日、11日は試合がありますので、ぜひ会場でお待ちしております。そして、申し遅れましたが、ダイヤモンドルージュのディレクターをさせていただいております、ということと申します。本日は短い間ですが、よろしくお願いいたします。それではですね、応援団長のレッドルを呼びたいなと思うんですが、レッドル、どこにいるかな。レッドル見つけた方見えました。あ、いましたね。じゃあ皆さん、ちょっと大きな声でレッドルと呼んでいただいてもいいですか。いきます、せーの。レッドルがドアラには負けないそうです。ドアラには負けないくらい頑張ろう。今からですね、レッドルが登場したということは、皆さんで応援練習を今からしたいなと思うんですが、ちょっとドルフィンズのアリーナに来たことあるよとかいう方見えますか。ありがとうございます。今シーズンからですね、扇子を使って応援をしていくんですが、こちら Do Red と書かれてるんですね。こちらはドルフィンズの今シーズンのスローガンになっておりまして、ひっくり返しながら Do Red と、はい、このように応援をしていきます。で、扇子を持ってない方が本日たくさん見えると思いますので、まず胸の前で手をクロスしてください。こちら Do です。 Do Red と言ったらバンザイしてください。はい、そうです、ありがとうございます。こちらを音楽に合わせてみんなで Do Red Do Red と大きな声でコールをしながら練習をしていきたいと思います。いいかな、 Do Red Do Red、 OK、 ごめんなさい。ではお願いします。ですね、ドルフィンズアリーナを皆さんで赤く染めていきたいと思います。それでは今からちょっと皆さん、会場に見える皆さんと応援対決をしていこうかなと思うんですが、ステージ上に上がって一緒に応援対決してくださる方見えますか。あ、ありがとうございます。ルージュが今からお迎えに上がりますので、ぜひ、はい、手を挙げて、あれ10人ぐらい10人ぐらいいただきたいな。どうですか、皆さんどうですか。ではルージュがちょっとピックアップをしていきたいと思います。
ありがとうございます。はい、ルージュから扇子を受け取って一緒に応援対決を、そして皆さんちょっと見守ってていただけるとありがたいなと思います。一緒にやりましょう。こちらですね、先ほども言いましたけども、ドルフィンズアリーナの方で扇子を使って応援をしていきます。そして、この町を、名古屋を赤く染めようという私たちの思いがありまして、はい、皆さんもぜひドルフィンズアリーナにお越しいただいてたくさん応援をしていただけると嬉しいなと思います。あ、来ましたね、みんな。もうちょっと前来ようか。はい、では今から応援対決をしていきたいと思いますが、どっちがいいかな。レッドルチームです。こちらこっちはルージュチームです。皆さん大きな声でお願いしますね。いくよ。はい、じゃあ音楽スタートお願いします。皆さんにちょっと対決のジャッジをしてもらおうかな。いいですかね。レッドルチームが良かったと思う方拍手。ありがとうございます。ルージュチームが良かったなと思う方拍手。あー、同じくらい。どうしよう、レッドル。あ、でもちょっとみんな頑張ってくれたので引き分けにしたいと思います。ありがとうございます。それではあのステージに上がっていただいた方、ルージュのお姉さんたちから、プレゼントをもらって、はい、帰ってください。そしてですね、このプレゼントダイヤモンドドルフィンズのペアチケットになってます。はい、ありがとうございます。ぜひたくさんでしてください。ありがとうございました。ぜひ、会場にいる皆様も、ドルフィンズアリーナにお越しいただいて、今度の、11月の7日は小牧パークアリーナの方で、7時よりティップオフを行います。そして、11月10、11はドルフィンズアリーナ元の愛知県体育館ですね。そちらで、4時と3時からティップオフになりますので、ぜひたくさんのアトラクションもありますので、はい、楽しんでいってください。ありがとうございました。ありがとう。それではちょっと短い間ではありましたが、これでお別れの時間になってしまいましたので、皆さん会場でお待ちしております。ぜひぜひぜひたくさんの方と一緒に会場を盛り上げたいなと思っておりますので、たくさん足を運んでいただけると嬉しいです。ありがとうございました。